ガジオタチャンネル。皆様こんにちは、ガジオタと申します。突然ですが皆様、こちらの商品はご存知でしょうか？そうですね、バイオライトと呼ばれる焚き火をしながら充電をすることができるという素晴らしいアイテムとなっております。またこちらのような商品もあり、こちらも同様に充電をすることができるようなシステムが搭載されています。今回はこちらのような充電装置を開発するために自作を行ってまいりました。まず準備するのはこちら、Sビットの偽のやつですね。100均で300円ぐらいで売っていたかと思います。こちらはアルコールストーブですね。こちらも自作したもので約300円ぐらいで100均アイテムだけで作れてしまいますよ。また私非常に貧乏症なので、かなり安いものを使うという条件のみで作っていきたいと思います。こちらも100均でたった100円で買えてしまうとんでもない鉄板ですね。通常はこのような姿勢で使うのですが、今回は反対にして使用したいと思います。そして今回の要がこちら、ベルチェ素子と呼ばれる熱を電気に変える装置ですね。こちら一つだけだと物足りないので、今回は4つもご用意させていただきました。こちらを直列につなぎたいと思います。そしてこちらは秋葉原で買ってきた格安の PCU クーラーですね。なんと100円。ただファンの方は 12V と非常に高電圧が必要なため取り外して使おうと思います。こちらはアルミフレームですね。ヒートシンクに接続して使いたいと考えています。で、こちらは 5V に昇圧する装置ですね。Amazon で格安で売っています。これで USB 充電が可能になります。こちらの LED で USB の給電を確認したいと思います。そしてこちらが 5V の PCU ファンですね。秋月電子さんで買ってきた非常に低電圧で動くファンですね。そしてこちらも秋月さんで買ってきた電圧計ですね。非常にちっちゃくて可愛くてコンパクトです。今回はこれらの装置を使って組み立てていきたいと思います。はい、ということでまずはこちらの PCU クーラーからヒートシンクだけにしたいと思います。これは簡単に外れましたね。ハードオフと呼ばれるジャンク品売り場で売られていたため非常にホコリがかぶっていますが、ヒートシンクは別にただのアルミの塊なので特に問題はなさそうですよね。ただここの部分がちょっと溝があったので、今回こちらのアルミフレームを使って埋めていきたいと思います。ここがね、ジャストフィットで非常に気持ちよかったですね。ただ少し長いので切断の方を行っていきたいと思います。こちらは100均のノコギリですね。こちらの方で一生懸命アルミの方を切っていきました。実はこの作業非常に大変でした。30分ぐらいかかったかな、2本成形するのに。ということで少しバリがありますので、こちらも100均アイテムでバリの方を取っていきました。いい感じにバリが取れましたので、ここに接着していきたいと思います。非常にね、ジャストフィットというような感じがしますね。で、この接着には熱伝導シートというのを購入しましたので、こちらを貼っていきます。適切なサイズに切ったら、ピタッと貼り付けるだけですね。これでよく冷やしてくれるのではないかと思います。はい、ということでヒートシンクは無事に出来上がりましたね。これはものすごくペルチェ素子を冷やしてくれそうなアイテムになりました。ということでペルチェ素子をヒートシンクに貼り付けていきたいと思います。ペルチェ素子はゼーベック効果というのを持っておりまして、表面と裏面の温度差があることによって電気を発電することが可能となっております。つまりこちらのヒートシンクを貼る方は冷たい側ですね。こちらを冷やして反対側は熱源、つまり今回でいくと焚き火台ということになるわけでございます。ネットの情報によるとペルチェ素子1枚で約 1V ぐらい発電ができるそうなので、今回は4枚、できれば 4V を目標として発電をしていきたいなと考えております。仮組みの方を行っていきましたが、なかなかいい感じの見た目になったかと思います。あとはこちらのように CPU クーラーの方を取り付けるだけですね。ということで先ほどのこちらの 12V の方を少し解体をしまして接着できるようにしていきたいと思います。
で、ちょっとバリが出てしまったので、このように削っていき、先ほどの 5V の CPU クーラーをくっつけていきたいと思います。これがね、びっくりしたんですけれども、シンデレラフィットということでね、いい感じで固定することができました。カチッと止めるだけですね。こんな感じで CPU クーラーを新しく作り変えることができました。5V で動くので、小さな起電力でも動いてくれることを期待しております。後ろのペルチェ素子はこんな感じです。そして配線は今バラバラの状態なので直列でつないでいきたいと思います。で、この作業がね、結構大変でした。コードがたくさんあるので、ただ切ってしまって後々修正するのが大変だと思ったので、いろんなところに縛り付けてあります。不格好なのは許してください。あとは必要なところをすべてハンダ付けしていくだけですね。こちらのハンダゴテも実は100均で500円と格安で売っている商品です。またそれぞれの商品はほとんど100均か Amazon で買うことができますので、概要欄の方から詳細を確認してみてください。ということでこんな感じでハンダ付けが終わりました。そしてたくさんコードが伸びておりますが、今指さしているのがペルチェ素子のコードですね。そしてこちらが PC ファンを動かすコードで、さらに電圧計とも接続がされています。これで実際に発電をしてくれるのか実験の方を行っていきたいと思います。また今回格安で作成することを掲げたこともあり、全体の費用としてはこんなにも安く済んでおります。バイオライトが約2万円。またこちらの充電モジュールはクラウドファンディングでこのぐらいの値段と非常に高値で取引されています。今回こんなにも安く作れたのは正直奇跡としか言いようがないですね。そして完全にロマンの商品ですね。キャンプ地だったりとかで充電ができる。しかも夜でもね、できる。太陽光発電ではできないことができてしまうということで、本当にロマンにあふれるアイテムだと思っています。ということで、焚き火で発電するモジュール、テストの方を行っていきたいと思います。実際にね、着火の方を行っていきましょう。Fire。そして動き始めるには少しタイムラグがあります。数秒経つと PCU ファンがこのようにフルフルと動き始め、こんな感じでしっかりと回るようになります。ただどうやら思っていたほど電圧が出ていないみたいで、PCU クーラーのスピードは非常に遅いものとなっております。ただ一応冷却の方はできているみたいで、ヒートシンクを触っても熱いと感じたことはなかったですね。ただし予想していた 4V には遠く及ばずという感じだったので、昇圧装置を使ってできるだけ 5V に近づけれるようにしていきたいと思います。ではね、一回このテストを終了したいと思います。で、こちらの動画を編集している時に気づいたんですが、点灯していないなって思っていた電圧計が 2.5V の数字を示しておりました。流れている電圧が低すぎて電圧計の表示が少し弱く出ていたみたいですね。ちなみにこのように火から離してもしばらくの間はファンが動き続けているので、余熱で発電できていることがわかるかと思います。ペルチェ素子は発電までにラグがありますが、給電が止まるのにもラグがあるみたいですね。ファンが止まるとファンが動かなかった分電圧が上がるみたいで 2.8V を示していました。ちなみにアルコールランプはこのように蓋をするだけで消火ができてしまいます。ビビってますね。はい、ということで今度は昇圧回路を組み込んだ装置で発電を行うようにしてみました。実際に発電のテストを行う前に単3電池2本を用いて昇圧回路がうまく機能しているか確認してみました。3.3V の電池であってもちゃんと 5V 付近が出ているようですね。LED ライトをつけると少しボルトが下がりますが、こちらは昇圧回路の特性上仕方がないことですね。ということで実際にテストの方を行っていきたいと思います。電池は用済みなので取り除いていきます。では実際に着火を行っていきましょう。着火です。そして少しタイムラグがあってからこのように発電が開始されます。下の電圧計を見るとわかるかと思いますが、徐々に電圧が出てきているのがわかりますね。
本当にゆっくりゆっくり上がっていくという形でございます。ちなみにこの時はファンは回っていませんね。そして電圧の方が 5V 付近になってくると、昇圧回路の LED がしっかりと光るようになってきます。で、少し落ち着くと今度はファンが少しずつ動き始めます。動き始めは電力をたくさん使っていそうですね。ということで無事にファンも回り始めましたね。ただファンが回り始める初めの時というのは、どうやら増幅回路が少し不安定になり、電圧がちょっとだけ下がるみたいですね。ただ回り始めると比較的安定してくると思います。動作が安定してきたので LED をつけてみたいと思います。ただここで少し問題が起こりました。そうなんです。LED をつけると起電力が大きいせいか、ファンが止まってしまいました。また電圧計も非常に低い値を示していますね。LED を消すと無事にファンも回り始めるという感じになるみたいです。もう一回 LED をつけてみましょう。やはりファンが止まってしまいますね。こちらどうしても電力が足りないという状況に陥っているみたいです。で、同じように LED を消すとまた回り始めるという形でございます。アンペアが非常に低い 0.07 アンペアでも止まってしまっているので、モバイル充電はなかなか厳しそうですね。そして事件が起きてしまいました。完全停止ですね。ペルチェが壊れました。現場からは以上です。はい、ということで本日は焚き火から発電するモジュールを作成するペルチェを使ってということだったんですが、残念ながら破損するという形で終わってしまいました。後でペルチェが動くかどうか確認してみたんですけれども、4個中2つが通電しないという形になってしまいました。素人が手を出していい領域ではなかったみたいですね。まあけどガジオタ頑張ったじゃんと思った方はチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ではでは皆様ごきげんよう。